僕のイメージはカルメン・マキさんというと時には母のない子のようにそれはそうですよね、僕ら世代は ね、あのイメージからあった、ヤギに惹かれて、そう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 、ね、だからびっくりした記憶があるんですけど、うん、実は僕ねこのカルメン・マキ&オズの前にブルースクリエーションと一緒にやってるステージを高校生の時見たことがあるんですよ、うん、カルメン・マキさんがですか。そうです、カルメン・マキ&ブルースクリエーションでアルバムも出してるのかな、うちの学校にね、うん、来たんですよ、すごいね、あの学園祭に、あら、ま、大学の方ですよ、うん、もちろん、うん、ここには来ないけどね、その時カルメン・マキさんもじゃあロックやってた、もうロックで僕びっくりした記憶あるんですけどね、うん、でちょうどねあのそれからそのカルメン・マキ&オズになったんですけど、うん、ちょうどね、午前1時のスケッチでデビューしたんですけども、うん、それが1974年なんですよ、なあ僕らと同じなんです、同じだ、だからね なんかちょっと記憶にあるんですけど、うん、ロックでしたね。そうか。でこれ後で知ったんですけどね、うん、この楽曲の詞と曲書いたのは、うん、梶木剛さんという方なんですけど、うん、この方はなんとダディ竹千代さんなんですよ。あらま、そうなの、おとぼけキャッツのダディなんだ。そうなんです、梶木剛、そう、宇治木剛じゃない、違うんですあの本名らしいです、本名なの、うん、ダディの、そうそうそう、あのギターの春日博文さんと、うんうん、こうあの同級生で、その関係でなんかマネジメントみたいなこともやってて、それ で曲なんかもこう提供してたらしいです。ああ、マネージャーやってたって話はちょっと聞いたことあるな、ダディが、うん、でカルメン・マキ&オズの詞とか曲も書いてて、へデビュー曲は詞曲が彼なんですって。そうなんだ、そうなんです、びっくりですね。でもびっくりですけど僕はこの声にびっくりしました僕、うん、だからあカルメン、その時あまり知らなかったんで、うん、カルメン・マキあって言うから、うん、あの愛曲やんのかなと思ったら、いきなりブルース・クリエーションでハードロックでしょ、ねえ、この変わり身はやっぱりちょっとショッキングでしたね。ショッキングでしたよ。時には母のない子のようにからの、あれね、なぜこういう風になったのかっていうと、うん、デビューの時に、うん、デビューがあの寺山修司さんの、そうです、ねね、天井桟敷関係で、うん、まあ小捨て町よでよで初舞台を踏んで、うん、それから時には母のない子のようにで、うん、こう紅白歌合戦とかも、ね、 うん、出たわけですけども、まあ、音楽人生変えたのはね、うん、あのレコード会社の社長さんから、うん、プレゼントされたステレオセットと、うん、洋楽のアルバムなんだって。その中にジャニス・ジョプリンとジミー・ヘンドリックスがあったらしいんですよ。これはちょっとやっぱり聴く音楽が変わってきたってことですね。いきなりでジャニスにやられたという、うん、やっぱジャニスなんだ、ですよね。まあ、ちょうどあのカルメン・マキさんがデビューした時の1969年で、うん、アメリカではあの前代未聞の大規模の野外フェスウッドストックが開催された年で、いわゆる ジャニスやジミヘンや、うん、フーとか、うん、サンタナとかね、うん、ジェファーソン・エアプレーンとか、うん、そういったフェスの始まりだったわけですよ、うんね、それが社会現象になったりしたんですけど、それも映画になったりしましたよね、うん、でそういうこともあって、カルメン・マキさんはそっちの方向にシフトを変えてった、変えたね、思いっきし変えたわけですよ。びっくりしたもんな。でもさ、ヒットしたから、うん、やっぱり社長さんからプレゼントされたステレオセットと洋楽のアルバムってさ、うん、羨ましいよないい ね、 ね、お前たちなんかあった、うん、社長からもらったの、なんかなんかヒット賞って昔あったけどな。ヒット賞だってから会社じゃない、盾もらったね、うん、なんか前のレコード会社ではよくやってたよ、やってたよね、年に1回で集まって、そうそう、でもさ、はい、そういうとこに出る人っていうのはさ、うん、あの俺たちぐらいの あの感じの人だよね、本当にヒットしてる人出てなかったよね。で来てなかったそうどこにも顔出す連中ぐらいがなんかね呼ばれていったような気ありますけど、そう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 。でもストレオセットすごいね。ストレオセットと洋楽のアルバムだよ。へえ、洋楽のアルバム何枚ぐらいもらったんだろう、ね、その中に入ってたんでしょ。それでこうなったらしいですよ。もちろんこれ本当かどうか分かんないですよ、これは噂話ですからね。ああそう、うん、だからそういった意味ではね、なんか人生を変えた一枚がジャニスの、アルバムだったということ いいなで、僕は自力でステレオ買ってアストロノーツがついてるわけだ
俺でもさ、うちでさ、ステレオ買った時さ、そういうやっぱ視聴盤ついてくるじゃん。ついてくるじゃん。あれ、そんな音楽じゃなかったよ。あ、こっちから聞こえますか？右のスピーカーだ。こっちから聞こえますか？それも入ってた。あった？でさ、すごく面白かったのは、ピンポン。ポン、ポン。お、ステレオだと思って、だってビート左に球が移動するんだもん。カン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 。ステレオっていうのはそれだけやっぱり、ね、これ右と左に移動してますかとか。ああ、そう、あったあった。ステレオだ。そうだ。小学校の時ですけどね、僕がね。あ、もしかしたらだから俺のやつは、うん、電気屋さんが、電気屋さんサービスでつけてくれたのかもしれない。あ、そうだよ。だってそんなついてないよ。普通視聴用じゃないもんな。視聴じゃないよ。でさ。ステレオという、まあ、ステレオもそうだけど、うん、家族の中でのさ、うん、地位でいったら、うん、結構高かったよな。高いよ。ちゃんとしたさ、今に置いて、もうね、鎮座してる感じ。なんかこう、なんかこう毛布じゃねえや、なんかほら、家具調だもん、ね、家具調、なんかかけてたよ、なんかね、かけてた、家具調ステレオだもん、家具調だよね、でかいもん、すごいよな。あ、テレビもそうだよね、そういえば、テレビもそう、テレビとか、あのピアノにかけるような絨毯みたいな、あの、うん、あれ布をかけてな。そうだってさ、昔俺たちの頃、うん、60年代70年代60年代高見沢大正かもしんないよ。大正じゃねえよ。 3C って言ってない3C クーラー、うん、カー、うん、あとなんだっけ C って C クーラ ー, ー, ラ ー, カ, ーカラーテレビカラーテレビかな。そっか、まあそれが 3C っていうのがあってさ、うんうん、今やそうじゃないもんな。ああ全然当たり前だ。普通じゃん、うん、電話だってみんなね、あの頃債権っていうのがあって10万円かかったんだよ。だから時間かかったよね。そうだよ、大変だったんだもん、一人暮らしで電話を引くの。でも毎日はずっとあって商売やってたから。あ、家には、ね、家にはあったでしょ、うん、家電話あったでしょ。あったあった。だから桜井んちの方は呼び出しでしょ。あ、びっくりしたよ最初。呼び出した。最初あいつんちで電話するときさどっかにかけなきゃいけないんだよ。そうだよ。でな、番号が長い。あ、そう、市外局番が長くて、市外局番は一桁なんだよ。そうだよね、中継点があったんだよね。多分そう。直で繋がんなかったもんね。交換士さんがいるんですよね。そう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 。そんな感じ。すげえ時代だな。そんな感じがあります。そんな、まあちょっと話戻しますけど。ステレオ。そういうわけでですね。カルメンマキさん。カルメンマキさんですけど、ね。オズは春日さんですね、ギター。春日うまかったね。そうか。うん。あれかな、やっぱりその17ぐらい、うん、でもうプロの道、だから高校生だったんですよ、うん。春日さんは。高校生かすげえな。だから天才ギタリストという、うんうん、あのなんていうんですか、あの成り物入りみたいな、ね、成り物だからある面そういう方はいっぱいいたよね。アルメン巻き、アルメン巻きじゃないんだよね。違う違う、アルメン巻きじゃない、うんうん、いたいたね、うん、だから、まあ、この方は、あ、東京出身ですね、うん、おだから1970、あ、僕ら、あ、より一つ上です。やはり一つ上か、うん、あ、学年が一つ上で、うん、54年ですから、うん、同じですよ今。そうか、前期高齢者、前期高齢者に入ってんだね。まあそういう、カルメンマキさんはもっと上でしょ。3つぐらい上で、3つぐらい上ですね、うんうん、まあ近いですけどね、うんうん、まあそんなわけで、じゃあ今日はですね、カルメンマキはノーズから、うん、衝撃的な曲なんですけどね、うん、この曲を聴いてほしいと思いますが、いろんなアーティストの方もこれカバーしてますね、うん、結構プログレな、イントロがちょっと長く、そして最初静かからジャニーズっぽいのがすごいですよ。聴いてください、カルメン&オズで私は風。
ことばかりで、どこか多いね、ジャニス・ジョプリンめっちゃ。これがさ、あの当時74年ぐらいにこういうシンガーがいたってのはすごいですよ ね。やっぱり女性ボーカルの中では最高峰ではないかなと。ちょっと理解できなかったね僕ら。ああそっか、そうあの時、うん、なんでこんな歌い方になっちゃったんだろうと思ったもん、ね、あそっか、うん、俺生で見ちゃったから。あ衝撃受けた。かっこいい美人だしな、そうそうそう、だから今までの、ね、うん、あのイメージがどっかボーン飛んでしまいました僕の場合は。あの下北沢のうちのすぐ俺が住んでたところのすぐ近所のお風呂屋さんの上に住んでらして、随分近所でしたね。有名だったんですよ。随分近所。あの当時？あの頃？あそこの風呂屋の上のマンションにあのカルメンマキさん住んでるんです。みんな近所の人知ってたし。本当。有名だって。俺会ったことはなかった。その時知り合いじゃなかったんだね。そのお風呂屋さんにはそこには行ってなかったんだよね。なるほど。ただ有名でしたねやっぱ下北ではね。なるほどね。ああそういう意味ではやはりですね、いい日本のロック創世記からずっと今でももちろん現役でやられてますからね、うん、今じゃあいわゆるガールズバンドとかにも影響与えてるんだろうね。与えてますよ、うん、
あの、ま、あの初代の寺田さんとかもね、うん、これカバーしてますし、ね、中森明菜さんもね歌ってますから、うん、この曲はね、そういった意味ではこう日本のロック創世記には欠かせない方ではなかったんじゃないかなと思いますけど、やはりまだまだね今後も活躍していくことを祈っております、はい、ということで、今週はですね、カルメン・マキ&オズの私は風を聞いていただきました。